皆さんこれが何だかわかるでしょうか。まあ、これ見てプロレスのチャンピオンベルトでしょ、で何なのっていうぐらいの人はちょっと今回の動画ってわけわかんないと思うんで、最低限これが上が NWA 世界ジュニアヘビー級ベルトで、下が NWA インタージュニアヘビー級ベルトだってわかる人に見ていただきたい動画です。っていうのもまああんまりスキャンダラスっていうよりはなんて言うんだろう、マニアックすぎる話なんですね。でもとってもめんどくさいけどとっても面白い話なんで、まあ僕の動画を見ていただけるような人はまあそういうタイプの人だと思うんで大丈夫だと思うんですけど、一応ちょっとすごくわかりづらい話だってことを大前提としてお聞きいただけると幸いです。それでは行きます。今日お話しするのは NWA 世界ジュニア王座の話なんですね。これについて結構分かりづらいとか、あれって何だったんだろうって聞かれることが僕はこの人生で多かったんですね、プロレス人生で。でその時にその場で立ち話でこう説明できるような簡単な話じゃないんですね。だからもう今日はその回答編みたいなので作っていきたいと思います。で NWA 世界ジュニアヘビー級っていうのはある程度のマニアの方だったらこの右側のダニー・ホッチを見て、あ、ダニー・ホッチの代名詞のベルトだったなと思うと思うんですよ。この八角形のベルトが初代ベルトっていうか、まあ有名なベルトになってます。でこれってもともとあのバンガニアが知ってたんですね。そう聞くと、ガニアって AWA じゃん、意外じゃんって思うかもしれないんですけど、最初はガニアっていうのは AWA でこうのし上がろう、 NWA でのし上がろうとしたんだけどうまくいかなくて AWA に応設立したって感じなんですね。でこのベルトっていうのは最初はこう鎖で繋がったタイプのベルトなんですけど、それにこのビロードかな、こういうをつけたのはこっちだったんですね。でその後2代目ベルトっていう、これ先ほども出てたおなじみの白いベルトですけど、これはもう広松田さんとかが長らく保持したことで結構有名なんですね。だから僕らの世代っていうか多くの世代で NWA 世界ジュニアヘビー級王座のベルトっていうのはこの白いベルトだっていう認識でいいと思います。で NWA というゆかりの深い全日本プロレスでは1970年にケン・マンテルが釣ったと防衛戦してるんですね。まあこの左下の映像でこうブレアス会長が誇らしげにこう白いベルトを掲げてますけど、まあどう見ても釣れたら100キロ以上あるだろうと思うんですけど、ケン・マンテルも105キロ以上あるんじゃないかな。でもジュニアヘビー級として行われて、まあ結局これ1対1から両者リングアウトで終わったのかな、そういう試合になりました。で1970年にはまあ代名詞的な広松田さんが白いベルトでマイティ・ヌエと防衛戦してるんですね。でその後には NWA の王者の顔が切れちゃってるけどネルソン・ロイヤルが来日してアル・マドリと防衛戦したんですね。でここでちょっとお気づきになる方がいると思うんですけど、マイティ・ヌエとかアル・マドリがなんでわざわざ全日マットで防衛戦してるのかっていうと、当時は全日本にはジュニアヘビー級ウェイトっていう観念があまりなくて選手がいなかったんですね。だからわざわざジュニアヘビー級王者を来日させても自前の選手を当てることができなかったっていう歴史があったんです。ちょっとこれポイントなんで一つ覚えておいてほしいんですけれども、というわけで70年代の NWA って言ったら全日本プロレスっていう時代だったんですけど、そんな中で結構な事件が起こったんです。それは1979年9月ですね。あの国際プロレスがネルソン・ロイヤルとアシュラ・ハラの NWA 世界ジュニア王座戦を発表したんですね。まあネルソン・ロイヤルはこの前の年に先ほども言ったように防衛戦アル・マドリと行ってますから、全日本マットでこれはもう引き抜きなんですね。でみんなびっくりしたのは NWA 戦をやるっていうことなんですよね。っていうのも国際プロレスって NWA の加盟団体じゃなかったんですね、この時。NWA 加盟団体っていうのは馬場の前日と猪木の前日だけだったんですね、当時日本で。だからなんで国際プロレスが NWA 世界ジュニアヘビー級戦をできるんだっていう話になったんですよ。で、当然それは問題になって、もう前日と新日は猛反発したわけですね。で、馬場と新馬が同席でですよ。わざわざあの二人が同席で、ネルソン・ロイヤルは王者じゃないって記者会見したんですね。偽王者だって。っていうのも、この前の月に、8月に NWA 総会があって、馬場と新馬はそれに出席してるんですね。
で、ババアその上で先月の NWA 総会で NWA 世界ジュニア王座がクーイだと確認しているって証言するんですね。で、シンマもなおかつ今はどうかと本部に確認したが、 NWA 世界ジュニア王座はクーイだっていうテレックスが来たって、当時はテレックスなんですけどね。で、両団体は国際プレスとネルソンロイヤルを非難して、イカサマだ、インチキの防衛戦だって大非難するんですね。で、このネルソンロイヤルの見た目もまあイカサマし臭いっていうか、なんか性格悪そうな、なんか見た目なんで騙したんじゃないかなっていう疑惑がちょっと高まっていくわけですよ。で、この二人見てください。このババナ不機嫌そうな表情と、シンマがペラペラ喋ってる感じっていうのがあるんですけど、ただこの記者会見って結構、そんな一筋縄ではいかなかったんですよ、やっぱり。で、シンマはどさくさに紛れて、で、このクーイの NWA 王座に関して、米国で新王座決定のトーナメントがあるので、そこにうちの藤波を参加させるって、勝手に発表したんですね。ババこの表情なんですけど、だからババ同席にさせるって、ババは NWA のその役員の大物ですから、そのババがいる横で藤波の NWA チャレンジの正当性をこうお墨付きを得るみたいなことをシンマはこう仕掛けるんですね。だからこの前の年のオールスター戦のあの突然の猪木のババさん次はやろうみたいな、あれと同じで騙し討ちみたいな感じなんですよね。ちゃっかりババを利用っていうか。だからしてやられたババは当然面白くなかったわけです。で、来日は10月5日かな、後楽園ホールで、1980年の10月5日かなんかに後楽園ホールでアシュラハットの、アシュラハランが持つ WWU 世界ジュニアヘビー級王座とのダブルタイトルマッチとしてこの試合を行うことになってたんですね。で、ロイヤルが来日したんですけど、これ見ていただけると分かると思うんですけど、ベルトが違うんですね。このなんかも適当すぎる。しかも NR ネルソンロイヤルとこうサイドプレートとメインプレートの間にこうロゴが入っちゃってるような銅板のベルトで、なんだこれって話になったんですね。で、疑念はもう最高潮になって、マスコミがなんかベルトが違うようですけどって言ったら、もうネルソンロイヤルは切れ気味に、前のベルトは博物館に寄贈したんだ、オブガエル会長の信任を得てるって、私は正当な NWA 王者だってこう宣言するんですね。でもベルトが違うっていうのは全く説得力がない話ですよね。で、そのネルソン・ロイヤルの来日に対抗するように新日はオクラホマで行われる NWA 世界ジュニア新王者決定トーナメントの藤波の参加を正式に発表したんですね。この辺はもうシンマの方も元からこの騒動が起こった時から描いてた絵だと思うんですよ。まあ全日本にしてみれば面白くなかったと思いますね。で、なぜそうなったかって言ったら、ここまでの要点まとめと、この、その後に解明したことをまとめてみます。ちょっと、長くなりますけど、わかりやすいと思うんで読んでいただきたいんですけども、この時ネルソン・ロイヤルってのは、結構高齢だったんですね。で、もう引退を決めて、実質的に引退してたんですね。で、チャンピオンベルトっていうのは、その時ってこう、管理が曖昧で、団体が管理してるんじゃなくて、チャンピオンが、持ち歩いてこう旅に出るっていうか、まあスーツケースの中に放り込んでこう各地で防衛戦やるみたいなイメージだと思うんですけど、そのまま引退しちゃったんで、ネルソン・ロイヤルは多分っていうか、まあ確実にその自分はもう引退だからっていうんでベルトを売り払っちゃったんですね、この白いベルトは。それがまず大問題だったんですね。このネルソン・ロイヤルがもし国際プロレスに白いベルトで来たとしたら、ある程度の説得力っていうか、まあベルトは本物だしなってことになったと思うんですけど、売っちゃったのは都合悪かったんですね。偽ベルトで来日したから、ほら見たことがあって偽物だってことになって、もう言い逃れもできなくなっていったんですね。で、当時は2番目ですね。NWA 主流派と反主流派で、そのネルソン・ロイヤルが引退してぽっかり空いたジュニア王座の利権争いがあったんですね。で、NWA ってこの、結構ジュニアヘビー級が盛んな地域があって、オクラホマとかあの辺かな。だからそこにとってみれば結構あのドル箱のカードっていうかタイトルだったんですね。だからそれの利権争いっていうのはその2つの派であったっていうのがあったんですね。で、なおかつ3番目ですけど、
ロイヤルから国際プレスからオファーがあるんですけどって聞いたボブガイル会長は、最後に王者として稼いでこいってのんきに送り出したんですね。だからまあ、ジュニアヘビー級8ってこう NW 本部にしてみればそんなに重きのあるものたちじゃなかったんで、まあロイヤルはもう退職金代わりに最後稼いでこいって、新日でも前日でもないがそこでこっそりタイトル戦やって、なおかつ引き上げのブックだったら別に問題ないだろうっていう話だったと思うんですけど、そんな甘くないんですね。っていうのもやっぱ高い加盟料を新日と前日は払ってるわけですよ。だって考えてみてください。この前の月にわざわざアメリカまでこう会議をしに行ってるんですよ。猪木も、あ、猪木じゃないや、シンマもバーモも忙しいのに、わざわざ行って会議していろいろ議決してんのに、そんなお金も払わず、そんな苦労もしてない国際プロレスが NW でタイトル戦を行うっていうの、それ黙ってるわけないんですね。その辺はやっぱアメリカの NWA 本部は日本の状況っていうのを甘く見てたと思うんですけど。で、5番目は、NWA タイトルに縁なかったんですね、新日は。せっかく会員になっても、会員になっていろいろ意地悪されるわけですよ。NWF 王者からこう世界の称号を外せとか、もう、猪木はこうアリと戦って恥さらしだから、この NWA のこのタイトルなんか挑戦させるわけがないとかこう言われるんですね。でも、これは新日がこう NWA 印のタイトルを手に入れる大チャンスでもあったんですね。当時藤波っていうジュニアヘビー級の大スターがいて、結構世界のプロレスに順応でき、ジュニアヘビー級のプロレスに順応できる男だったわけですから。で、これを機会に NWA ジュニアタイトルの獲得を策略して、まあ結果的に馬場を利用した形になったんですね。ここで馬場のメンツをちょっと潰したってのは、後に問題になっていくんですね。で、結局国際プロレスのネルソン・ロイヤル VS アシュラ・ハラっていう試合はタイトル戦とは認定されず、試合も引き分けに終わったんですね。まあ、ロイヤルは当時45歳ぐらいだったかな。今の45歳と当時の45歳って全然違うと思う。60歳ぐらいのイメージですからね。で、ロイヤルは帰国後に引退とタイトル返上を宣言したんですね。で、12月早々、主流派のNW は主流派ですね。それは馬場がこう関わってる役員が多い NW は主流派なんですけど、それは急遽王座決定トーナメントを開催したわけです。まあ考えてみれば先にチャンピオンを名乗っちゃった方が有利ですからね。それに対して反主流派は、まあ藤波を読んでトーナメントやる暇ないんで、もう決定戦を開催したんですね。もういきなり決定戦ですよ。で、それでスティーブ・カーンが反主流派の新王者になったんです。まあ分かりやすく言うと、馬場が応援してた役員の方よりも、猪木を応援してる方の役員の方が先に NWA 世界ジュニアヘビー級の新王者を認定したんですね。でも驚くことに、その時に新王者になったスティーブ・カーンが巻いたベルトっていうのは、新日本プロレス製造のものだったんですね。もう見りゃわかるんですね。の新品ベルトだったんですね。だからもうこの一年の時から最初から出来レースで藤波は NWA 世界ジュニア王座にしようっていう新日本の魂胆が丸見えだったんですね。で、このしかもそのベルトもこの急増ベルトだったから、まあサイドプレートはただの丸い板なんですね。しかもメインプレートもスッカスッカで、かつての新日本プロレスが作ってきたベルトのパーツの流用もひどいんですね。NWA と、なんかもう、引っかいたような文字なので、上がワールドジュニアヘビーウェイトチャンピオンって書いてあるだけの、もうほんと、スカスカベルトだったんですね。で、この翌年の2月1日、スティーブ・カーンは来日して、札幌で藤波とダブルタイトルマッチをします。で、そこで当然のごとく藤波がカーンを破り、ジュニア2冠王に輝くんですね。で、これには NWA 反主流派のグラハム副会長が立ち会い人として試合を見守ったんです。だからこの NWA の副会長が試合を見守ったって、これは NWA 世界ジュニアタイトル以外の何者でもないっていう権威づけになるんですね。実際この時には NWA 世界ジュニアヘビー級タイトルだったんです。このスカスカベルトが。だから実況の古たちも NWA って言ってますし、藤波が勝った時にも山本ですが、NWA ですよ !NWA ですよって言ってるんですよね。だからもう当時は NWA っていう言葉はもう水戸黄門の引導ぐらいって言ってももう今の人はわかんないからそういったの例え価値があったんです。
で、それに対して黙ってなかったのは NWA 主流派なんですね。藤波は反主流派の NWA ジュニアヘビー級王座になった。となると主流派はどうしたかというと、主流派のマクガークはその2月11日ね、10日後に荒くれ者ロンスターを新王者に認定したんですね。で、ベルトはどうなんだって見てみると、使われたのはダニーホッチの八角形ベルトだったんですね。だからこれまさに博物館から持ってきたみたいなベルトで、やっぱり白ベルトって行方不明っていうか、ロイヤルが売っ払っちゃったんで、誰も所在のありかは分からなかったんですね。だからまあすごい話だと思いますけどね。で、まあ荒くれ者のロンスターからすぐレッソントンにベルトが移動したんですけど、その時も八角形ベルトだったって言われてます。で、これで藤波の王者に対してカウンターパンチのように当てた NWA 主流派ですけど、それに対して反主流派もまたカウンターパンチをするんですね。それっていうのは藤波が海外に行くわけですよ、実際に本場に。で、そこでプロモーターの息子のマイク・グラハムに王座を奪われるんですね。で、この観客大喜びしてますけど、だから NWA 主流派にしてみれば、反主流派はこう新日本にとこう手を組んで藤波を王座にするだろう、でも俺たちはこうアメリカでチャンピオンを作っちゃうんだぜっていう風に主流派は思ってたんですけど、反主流派はそれを読んでいて、だから藤波が王者になったけど、逆に藤波がアメリカに来てマイク・グラハムに王座を奪われるっていう、そういう展開にしたんですね。だからアメリカでも NWA 世界ジュニア王座は2人っていう問題になったんですね。というわけで NWA 世界ジュニアヘビー級王座が2つ存在することが既成事実化してしまったんですね。でもこうなってしまうとしょうがないんで、 NWA 本部は2つのタイトルの並立を認めて、まあ当然数の主流派の方のタイトルを NWA 世界ジュニア王座にしました。まあロンスターの王座ですね。そして反主流派のタイトル、要は新日がかかってた新日ベルトのタイトルですけど、それを NWA 世界インターナショナル王座にしたんですね。まあ紛らわしいですよね。しかもこのロンスターとマイクグラムのこの写真だともう似てるっていうか、もじゃもじゃでもう釣りパンでね、しかもまあなんかちょっと品がないかなみたいな NWA 世界王座としてはっていうので似てるなと思いますね。だからこっからもう紛らわしくなってきます。で、そのマイクグラムの NWA インター王座っていうのは、マイクグラハムが来日して今度は藤波が取り返すんですね。で、その後この1980年中は新日本プロレスマットにそのベルトは定着していたんです。で、そのベルトは何に使われたっていうと、まあご覧の通り、なんかこう見るからに冴えない体幹の絵柄ですけど木村健吾の格上げに使われたんですね。まあベルトはその直接藤波から木村が取るっていう定義はしないで、藤波が右手を怪我してNWA インタージュニアを返上したんですね。WWF ジュニアヘビー級の方は返上しなかったんですけど、で、その返上したベルトを急遽木村健吾とブレッドハートが争って、木村健吾が王者になったって。で、そのアングルが決まったのが急だったらしくて、テレビ中継もない会場だったんで、慌ててこれ絵作りしてるんですね。猪木とか坂口とか次の試合のガン来てるのに、ニコニコこう参加してて、藤波もこうビールかけたりして。だから木村健吾はもう最初からこうなんか出だしからつまずいてた感じがありますね。で、そんなわけで出だしからつまずいて木村健吾は防衛戦を重ねても人気が上がんなかったんですね。僕これはもうリアルタイムで夢中になって見せてましたけど、木村健吾の試合が、なんていうか、木村健吾強そうなんですよ、見るからに。ジュニアヘビー級の中でガタイがいいんで、相手で二回りぐらいでかいんで。なのになんかこう弱々しく、セールをするんで、それで人気が出なかったんじゃないかと思いますよね。で、シンマも当てが外れて、本気で整形してみないかって木村健吾にこう勧めたことだったっていう話なんですけど、木村健吾そんなブサイクじゃないんですよ。ブサイクじゃないんだけど、肌がないんですよね。もう地味なんですよ、ルックスがね。だから全然ブレイクできなかったっていう。しかも体重も増加してったんですね。まあ増加って太ってったっていうよりはこう、肉付きやぐなってかっこいい体つきになってたんですけど、もう全然ジュニアヘビー級選手に見えなかったですね。だからまあそれによって木村のヘビー級転向ってのが検討されていって、藤波とのジュニアダブルエース路線というのはちょっとやめとこうってことになったんですね。で、そんなわけで木村はどうなかった
ったかっていうと、11月、チャボゲレロに敗北するんですね。このチャボゲレロも、木村健吾よりも、だいぶ身長が低いんですけど、木村健吾をコテンパンにやられちゃうっていう。この木村健吾は逆に、なんか、売り出しというよりは、なんかちょっと、とっととヘビー級でやればよかったんじゃないかなと思うんですけどね。まあ、インタージュニアが海外に流出するっていうことになりましたね。新日本はなんか思うんですけど、藤波の持つ WWF ジュニアヘビー級王座っていうのは、こう、不動の王者。藤波の不動の王者の象徴として新日本プレスに置いといて、インタージュニアの方はそれこそ名称通り国際間、日本とそのフロリダとかロスのマットをこう行ったり来たりさせるっていう考えをしてたなと思います。この頃特番で海外でのプロレスってやってたんですね。新日本プレス海外遠征特番と。なんかスーパーファイトみたいなのやってたんで、そういうものの海外王座の切り札にしようと思ったんだと思います。でもまあ当然これを面白く思わないのは馬場ですよね。馬場は新日本マットでこの1980年度に散々 NWA 戦が行われたことがすごく面白くなかったんですね。もう本当に NWA っていうのは当時最高権威だったんで、それを名乗って新日本がもう何回やったのかな、もう6回7回やってたと思うんですけど、 WWF インターナショナル王座戦っていうのは、しかもなんかそれをインター王座って言わなかったんですね、実況の古田氏とかは。 NWA ジュニアヘビー級王座とか NWA 世界ジュニアヘビー級王座みたいなこと言って、まあ NWA を名乗ってたんで、ババアはそれをすごく面白く思わなかったんですね。で、ババアが何をやったかというと、最強タッグにわざわざ新流派の NWA 世界ジュニア王座のレッソントを来日させたんですね。で、レッソントンってのは、ロンスターが、荒くれでなんか、火にかけるっていう理由で、なぜかレッソントンが王者認定されてたんですね、この時ね。で、レッソントンを来日させて、ビル・ロビンソンとの英国王者タッグっていう触れ込みでリーグ戦に参加させたんですね。で、ソントンは、行方不明のはずの白いベルトを肩に下げてインタビューに応じたんですね、来日の。乱立したジュニアヘビー級王者の中で、自分こそ伝統のタイトルを保持した。このベルトは NWA オフィシャルワールドチャンピオンの象徴だって。だからソントンはこの行方不明のはずのベルトをどうしたんだって話なんですけど、まあそのインタビューの中で、ビジネもチャボゲレロもローカル王者だって、このベルトを見てくれって、このベルトこそが正真正銘王者の証明だって言ってるんですね。で、ソントンをこう来日して、ビジネミはチャボをディスりまくって、この俺のは本当のタイトルだと、藤浪ゲレロのローカルだと、何度も申し込んだ対藤浪選手に新日本から大人沙汰なしだとか、もう言いたい放題ですね。チャボゲレロとは戦ったけど全然問題じゃなかったよとか言ってるんですけど、まあこの来日っていうのはどうだったのかっていうと、ババの、まあ、嫌がらせだったんですね。で、来日させたソントンだったんですけど、でもジュニアの人材がやっぱ全日本いないんで、肝心の世界ジュニアタイトルマッチを行えなかったんですね。だからわざわざ来日させたソントンだったんですけど、まあレスラー自体地味だったんですよ、ソントンが。で、思ったほどの嫌がらせになんなかったんですね。で、まあちょっと無意味だったソントンの来日なんですけど、僕の中でちょっと疑惑があって、それってのはこの時ソントンが持ってきた白ベルトってババが指示して作らせたのではないかって疑惑が僕の中であるんですね。っていうのもこれ、マンテル、デロイヤル、ソントンってこれベルト3つとも違うんですね。で、ソントが持ってきたベルトっていうのは、新しいベルトだったんです、白いベルト。で、もともとこの白いベルトって、ダラスのプロモーターのフリッツ・ホン・エリックが、レジーパックスっていう業者に依頼して作ったものだったんですね。だから、この NWA ジュニアのこのベルト乱立問題を解決する鍵として、ベルトそのものをババは用意しようと思ったんじゃないかと思ってんですね。だからババが懇意であるエリックに頼んで3枚目の白ベルトを制作したんじゃないかって考えてるんですよ。それぐらいやると思うんですね。だってわざわざ呼ぶ必要ないレッソントン呼んで、こう藤波とチャボゲレロのタイトルをディスらせるんですから、それぐらいのことをやったと思いますね。まあそこがまあババのなんていうか政治力なのかな、まあそういう企画力なのかわかんないですけど、そういうものを感じますね。だから新馬とは違う意味でババも良いシュートだったと思います。というわけで、1980年っていうのはものすごく金と暇と手間となんか怨念をかけた全日 vs 新日の NWA ジュニア闘争みたいなのが
もうそれこそインターナショナルに起こっていたわけなんですけど、結構こんなの誰も気づかないところでやってたんですね。で、その両団体の激闘というか、この争いが表面化するのは、この1981年からなんですね。この年はもう、団体間の選手引き抜きが新日本と全日本の間で巻き起こりまして、ブッチャー、シンとか、マードック、ハンセンとか、もう、大物から小物に至るまでいろんな選手がこう引き抜き返されしていたんですね。で、この年の大きな象徴的な出来事としては、そのブッチャー引き抜きに発端する、端を発するあの外国人引き抜き戦争と、あともう一つタイガーマスクのデビューだったんですね。で、まあ引き抜きに怒っていた馬場で、なおかつ馬場ってのはあの新日本プロレスってのはあんまりこう、の選手ってのはあんま認めてなかったんですけど、このタイガーマスクにはすごい大きな衝撃を受けたって言われてますね。馬場が本気で欲しがった選手ってのは、この、狭山タイガーぐらいだって言われてる選手なんですね。で、このタイガーマスクのジュニアヘビー級戦線に大きな衝撃を受けた馬場は、ここで大きな手を打ったんです。それっていうのが、ジャボゲレロを NWA インタージュニアタイトルごと、新日本から引き抜いたんですね。で、これって引き抜きって色々あると思うんですけど、これは仁義なき引き抜きだと思うんですね。だってタイトルごと、ベルトごと奪っちゃうっていう。普通、テリトリーを離れるとき、アメリカンマットとかだとこう、ベルトは置いていくんですよ。なんかアングルでこう、クイックとかで取られて。でもこれベルトごと奪い取っちゃったって。まあ、そんぐらい、馬場は新日本マットで NWA っていう名のついた試合を行われるの、嫌がってたと思うんですね。もう NWA 元祖、NWA は俺だけのもの、鶴田にさえ王者にはさせんみたいな、そういうババの NWA フェチっぷりがここに僕は出てますね。これいろんな遺跡劇あったんですよ。確かに衝撃的な、ハンセンなんか特にそうなんですけど、ただ僕はこのチャボゲレラの遺跡ってのはすごい、こんなことがあるんだって思いましたね。で、チャボが全日本のスーパーアイドルシリーズっていう、なんかすごい、1980年に行われたシリーズなんですけど、8月かな、夏に行われたシリーズで、まあ、マスカラスがアイドルとして、こう、夏に来るっていうのは、夏休みに来るっていうのは恒例だったんですけど、スーパーアイドルシリーズ。まあ、リッキー・スティンボードまではわかりますけどね。そこにチャボゲレロも来たんですね。で、そのチャボゲレロはこの時に、NWA インタージュニアのベルト持ってきたんですけど、ベルトケースに新日本のマークが入ってたんですよね。だからもうこれってすごい話だなと思いますね。だから新日本のベルト管理の甘さってのは、後のあの IWGP 分裂騒動とかもそうですし、あの、サルマン・ハシミコフのベルト紛失事件とかもそうなんですけど、新日のベルト管理っては昔から甘かったんだなと思いますね。あとはまあ先ほども言いましたけど、バーバの NWA に対するこだわりの凄さってですね、それを感じる出来事ですよね。で、これは、見事、ドスカラス相手に、まあ、引き分けですけど、防衛を果たしたチャボなんですけど、このチャボの全日本での NWA インタージュニアの防衛戦っていうのは、新日への報復措置以外に、実はもう一つ理由があったんですね。それってのは、この年の NWA 会長ってのが、反主流派だったジム・クロケットジュニアが就任しちゃったんですね。だから、ジム・クロケットジュニアっていうのは、NWA インタージュニア王座の方を押していたわけなんで、 NWA のジュニアのもうそもそもの正規タイトルがインター王座の方になる可能性が出てきたんですね。だから馬場はそこでそういう目を紡ぐっていうか、新日本にその正統王者が行ってしまうぐらいだったらもうそうなるかどうかわからないけど、今のうちにチャボゲレロをその王座ごとを引き抜いてしまえって、で、ベルトの重要性っていうのは、あの白ベルト紛失で、ババは痛いほど味わってるんで、ベルトそのものを持ってきてしまえば、新日本はグーの音も出ないだろうっていう考え方だったんですね。で、まあ、新日はババの政治力にしてやられた形となったんですけど、ババにしても、これだけやってもって、あの、ソントンに王座当てがって、こう、来日させて、藤波とチャボをディスらしたり、あるいはチャボそのものをベルトごと引き抜いたんですけど、これだけやっても新日の勢いを止められないっていうのが現状だったんですね。っていうのも当時の新日っていうのは、藤波がこう、いて王者としていて、まあ、タイガーマスクがどんどん爆発的な人気になっていくっていう、だからジュニアがからもう団体が盛り上がってたっていう状況だったんで、全日本はやっぱりそれに対して、いくらレッスントン、
NWA ベルトを持たせてきて、で今度はチャボゲレロ NWA インタージュニアベルトを持たせてきても、それに対抗する日本人ジュニア選手がいないんですね。だから盛り上がらないんですよ。だから全日の日本人ジュニア選手の育成っていうのは急務だったっていう感じでしたね、この時は。で、翌1982年元旦ですね、タイガーが南のヘビー級転向によりクイーンになっていた WWF ジュニアヘビー級の王座をついに獲得するんです。で、まあタイガーマスクが王者になったわけですから、新日ジュニア選手はさらに大盛り上がりになってくるんですね。で、新日の過激なプロレスブームが本格的に始まるわけです。で、タイガー人気は会場も超満員です。で、テレビ視聴率も 20% 超えを果たしていったんですね。だからもうこの時、あの新馬久志はプロレスブームじゃない、新日本プロレスの過激なプロレスブームなんだって言い切ってたんですね。だからまあ馬場にしてみればっていうか、全日にしてみればもう完全に新日にしてやられてるというか、あれだけ選手を引き抜いても新日本の勢いっていうのは爆発的になってたんですね。というわけで、馬場もいつまでも手をこまねいてるわけにいかないんで、いよいよジュニア戦線っていうのを作っていこうと思うんですね。そこで白羽の矢を立てたっていうのがこの大分厚なんですね。で、3月のノースカロライナ遠征で、シャーロットで行われたビッグマッチで、海外武者修行中の大分厚を呼び出して、チャボゲレロの NWA インターナショナルジュニア王者に挑戦させることになったんですね。要は、馬場は大分厚に白羽の矢を立てたってことになってますけど、実はこの時馬場が推してたのは淵正信だったんですね。で、それを聞いたテリーが慌てて、淵なんかよりもオインターを押さなきゃダメだって、オインターはスター性があるからオインターにしろって言って、オインターが挑戦することになったらしいんですけど、僕それ聞いて思ったのは、あの80年代終わり頃か、あの時も高木を押してミサを押さなかった、高野俊二とか押してミサを押さなかったって、あれ思い出すんですね。高木なんかかなり押されてたんですけど、あんなの押してどうすんだって、とっととタイガーのマスク脱がしてミサを押せばよかったのにって思うんですけど、なんかその辺ババセンスないなと思いますね。この時フチはないだって、タイガーマスク相手に大分じゃなくてフチを選ぶセンスって何なんだって思いますね。僕はもうババを出すぎたいと思いますね。そこはもう判断できないんじゃないのって、そういうところだって思っちゃうほどでしたね。というわけで話は戻りますけど、この時のチャボゲレロ対大分厚戦に立ち会い人としてジミクロケット NWA 会長が来るんです。これはこの1年前に NWA のスティーブ・カーン戦にグラハムを立ち会いに立てた新日本に対して、障害者じゃないですけど、すごいですよね、ババのやり方ってのは。で、自ら解説席に来て、テレビクルーを連れてって、もうこんな綺麗な映像撮ってるんですよね。で、セコンド、大分のセコンドには師匠テリー・ファンクで、チャホゲレドはもうそれに対してヒールテイストの試合で応えてくれるんですね。もう完璧な、そんなお膳立ての中で大分はタイトル出しに成功したんです。で、大分はその後の海外の防衛ロードってあって、なんだっけな、サングルチカンかなんかにタイトル取られたんですけど、取り返して勝ち抜いて5月に凱旋帰国を果たしたんですね。で、大分はこの NWA インタージュニア王者として、全日本ジュニア戦線の中心人物になるように期待されたんですね。まあ、メキシコ行って空中サポを習得したんで帰国したんですね。が、しかし、ここで新日本はとてつもない爆弾を落とすんです。ドーンと。しかし、その大分凱旋に対して、新日はレッソントンを NWA 世界ジュニア王座ごと引き抜くという超大技で対抗したんですね。まあ、チャボゲレロがベルトごと引き抜かれたのが毎年だったんですけど、逆に新日はソントンを白いベルトごと引き抜いちゃったんですね。これはもう、なんかもう、さすがのババも偶然も出ないような大技だったですね。これはもう本当にシンマのこの手腕ってすごかったと思います。そしてタイガーマスクはソントンを破って、まあタイガーマスク役、すごい弱いやつです。しょぼいレスラーって。なんであんなやつが NWA のジュニア王者だったんだって、レッソントンをディスってて。しかもこのレッソントンとのタイガーマッチで、ソントンがちゃんとセールをしなかったってんで、怒って試合後に蹴り倒してるんです。だからそういうところもなんか面白い試合だなと思うんですけど、まあ、タイガーマスク見事に NWA、ジュニアヘビー級チャンピオンになっちゃったわけなんですね。それに対しても大仁田はタイガーに挑戦表明するんですね。でもこれはもう全日ファンからも鼻で笑われてたですね。大仁田ごときがタイガーに挑戦するって。タイガーの試合ビデオを何度も繰り返して研修しましたけどね。あんな人の専門は空中殺
ポーとか言って、うん、じゃあグラウンドでさえもと試合してみるよって言いたくなるんですけど。まあいや、僕は接近戦で勝負しますよ。たとえ指一本でも掴んだら粘っこく、寝技、関節技で食らいつきますとか言って。まあこれ本当に失笑されてたんですね。もうちょっとかわいそうなぐらいですね。大仁田さんチケット持ってますかって、そういうぐらいの感じなんですけど。だからこういうこと見ると、ババはベルトにこだわってましたよね。でも、やっぱりベルトじゃなくてレスラーの方なんだなっていう、プロレスの価値を高めていくなっていうのは、証明されたような出来事だったと思いますね。これってのは。で、まあ散々大仁田をディスと言ってフォローするようでなんなんですけど、大仁田自体もこの時期のことはあんまよく思ってなかったらしいですね。で、大仁田は、プッシュされたと言われるけど、タイトル戦後もタイガーの真似をするように、行き当たりばったりでメキシコに送られたりして、嫌で仕方なかったって証言してるんですね。まあ、気持ちはわかりますね。でもなんか、まあ、フォロー続きじゃないですけど、大仁田というか全日本は、タイガーとは別のジュニア像も、なんか模索していたっていうか、探ったと思いますね。で、これ、有名なチャボトロフィー事件で、これも結構質問されることが多い事件なんですけど、まあ、はっきり言っちゃいますけど、これもアングルなんですね。この時、チャボと大仁田は、この年、何試合目だ ?1,2,3,4,5,6 試合か7試合目なんですね。で、これ最後の王座決定戦っていうもので、3回戦って2回戦勝した方が勝ちで、1勝1敗で3試合目で大仁田がクリーンホールを取って勝つんですけど、まあ、ある意味それだと戦いが終わっちゃうんですよね。綺麗に。そうならないように、チャボに襲わせたっていう。で、それもひどい襲われてから、大仁田が大怪我する。そういう因縁を持たせてる。だなんていうか、ザ・ファークス対、ブッチャー・シークとかもそうだけど、プエルトリコ・テイスコの、テイスとの試合っていうか、タイガーとは違う、こう、泥臭い、プロレスの、見せ物の小屋的な雰囲気のものもあるし、あと構想ですね。チャボ・ゲレロ軍団との構想みたいなものを大仁田は考えてた。だから、大仁田は大仁田なりに頑張ってたし、それによって、全日本のジュニア戦線っていうのは定着していったんだなって思ってます。だから、モニターのことは一方的にデスるって気持ちはないんですけど、でもまあ、相手が悪かったですね。100年に1人の天才が相手ですからね。モニターでなくても誰も叶わなかったと思いますよね。というわけでまた、NWA ジュニアヘビー級王座問題に話を戻しますけど、実のところ、この年の総会で、この NWA ジュニア王座問題っていうのは決着がついていたはずなんですね。ってのも、この年の会議で、乱立する NWA ジュニア問題に対しての議題が上がって、では、今までの NWA ジュニアは一旦白紙にしよう。ここからは、NWA インターナショナルジュニアヘビー級王座のみを NWA が認定するジュニアヘビー級王座にする。つまり、大仁田のタイトルのみを NWA が認可するっていう議題が出され、それが決定されるんですね。だから、タイガーマスクの持ってるタイトルっていうのは、実体のないタイトルになってたんです。デスソントンから取った白いベルトっていうのは。で、ババは当然のごとくタイガーの座の不当性と大仁田の座の正当性を雑誌で訴えるんですけど、ここで新日が打ったのはなかなか大胆な手で、新日は生中継で古田ちゃんのに、タイガーマスクの NWA 世界ジュニアの座は唯一無二の正当な王座。NWA 役員のジム・バーネット氏も心配しているっていう資料を片手にこう大演説させたんですね。生中継中視聴率 20% 超えてる中でですよ。しかも大仁田敦の王座よりもタイガーマスクの王座の方が正当だって言われて、みんなもうそうですよねってなっちゃうような時代だったんですね。だからもうババももう打つ手がなくなったんですね。で、これってジム・バーネットっていうのは実はこの年の NWA の会議で失脚してた役員なんですね。で、ソントン移籍自体もこのバーネットの仲介だったんですけど、まあ、なんで失脚したかっていうと、この人なんかゲイだったんですね。で、今、いろいろゲイの問題で、いろいろあるんでしょうけど、当時ってゲイってやっぱ差別されてるとかあって、で、子飼いの自分の愛人って言われるこのトミー・リッチって選手を NWA 王者にしちゃったんですね。すごい短い間なんですけど。それが NWA 役員がもうすごく怒っちゃって、この年の会議でも、ジム・バーネットはもうコテンパンにもこう、みんな文句言われてですね、自分のこの愛人を NWA チャンピオンにさして、お前の私物じゃないんだ NWA 王者はってこう、怒られて失脚しつつあったんですね。だからその孤立していたジム・バーネットから現地を取るんですよ。新日本はずるいっていうやり方なんですけど。でもまあ、この大物会員の最後っぺっていうか、ババもやっぱりその、
そう、生中継中にあんなこと言われちゃうと、しかもタイガーマスクの音ですからね、沈黙せざるを得なかったですね。だからタイガーマスクの NW 世界ジュニア王座体感というのは既成事実となって、なおかつ NWA 本部もタイガーの獲得のみは認めるっていう声明を出してるんですね。その後は知らん。だからタイガーが NWA 世界ジュニア王座を獲得したっていうまでがオールド NWA 世界ジュニア王座の歴史の終わりだっていう感じにしたんですね。そういう決着のつけ方をしたんです。でもまあもう本当わけのわかんない NWA 王者争いだったんですけど、しかも KO パンチの殴り合いみたいなボカボカやってたんですけど、終わってみては僕は結果的にはこの争いっていうのは両団体にプラスの戦いだったと思うんですね。もちろんタイガーマスクっていうのはもう NWA ジュニア、WWF ジュニアの栄光の二冠王として、この1982年から3年まではもう本当にスーパースターになりましたからね。だからもう本当にこの争いっていうか、なんて言うんだろう、タイトルってあれ思い出しますね、なんだっけ、藤井聡太くん、藤井聡太くんがタイトル名人と竜を取ったみたいな、そういうなんか盛り上がりだと思いますね。で、逆に大分もさっき言いましたけど、大分なりにやっぱりこの全日本のジュニアマーケットってのを作ったと思うんですよ。だってそれまで全日本にジュニアっていうカテゴリーがないって言っていいに等しかったのに、大分が活躍したことによって全日本にジュニアっていう概念ができて、それは今も続いてるわけですからね。だからこれはすごい大分の功績だと思います。大分は全日本のジュニアのレジェンドだと言っていいと僕は思います。だからまあ改めて言いますけど、僕はこの争いっていうのは両団体にプラスの争いだったと思います。でもこの大分とタイガーの栄光の時代っていうのは意外と短かったんですね。暗黒の1983年って言ってますけど、大分は3月かな、ヘクター・ゲレルトの試合を、まあ王座テアマンかなんかで防衛するんですけど、その試合後リングにから降りるときに膝を粉砕骨折して、これがもう本当に大怪我で、結果的に再起不能で引退に追い込まれてしまいました。そしてタイガーの方もですけど、この年の夏ですね、真夏の悪夢って言われるタイガー突然の引退騒動っていうのが起きて、タイガーマスクがプロレスラーを引退しちゃうんですね。暗黒の1983年ですね。だからジュニアヘビー級って今も続いてますけど、その道筋を大きな幹、要は全日本という新日本という大きな幹の始まりにある大分とタイガーっていうのは、意外と短い期間で表舞台から姿を消していたんです。ではなんかそれを考えると、この長い歴史のジュニアヘビー級の中の歴史の中で本当にこの2人が戦ってたのですごく短いだったんですけど、それがこれだけインパクトに残ってるっていうのは、やっぱタイガーもそうですけど、まあもちろんですけど、大分も名ジュニアヘビー級選手だったんだなって思いますね。そんなわけで、新日本と全日本の NWA 世界ジュニア王座をめぐる争いはいかがだったでしょうか。まあいい大人が何考えてんだっていうラインの子供をじみたけど大規模な争いだったと思うんですけど、僕は結構今回こうやって振り返ってみて面白かったですね。それでは今この2つの王座っていうかベルトそのものがどうなってるかってお話なんですけど、まず大分がチャボから奪った新日製の NWA インターベルトですけど、あれってのは2006年にウルティモドラゴンがいきなり自分のブログにこう写真を載せたんですね。でこれ外国人のある方から預かって、これから大分さんに返しに行きますっていう内容で、まあ大分に会えなかったけど銀色線を置いてきたっていう話なんですけど、これは実はチャボ・ゲレロが所有してたんですね。だからもうベルト管理って本当どうなってんだって話ですけど、それを大分に渡してくれて託されたドラゴンが大分に渡しに行って、逆に大分からは、いや俺が持ってるよりこれをうまく使ってくれっていうことで、チャボ・ゲレロに、あ、チャボ・ゲレロじゃないや、ウルティモ・ドラゴンに預けられるんですね。でドラゴンはその後にこのベルトをさらにリニューアルしてってレプリカを作るんですけど、ただでさえチープなベルトがさらにチープになってるんですけど、まあこのベルトをうまく使ってデルフィンがタイトルと取ったり、まあ思い出したかのようにタイトル戦が行われてるんですね。まあ実際最初に NWA インターナショナル復活トーナメントってのがあって、メキシコでやって、トリもメキシコでやったんですけど、それに新日の後藤が関わったりして、だからうまいこと使ってるんですね。大分自身もこれ自分がリングに復帰するときに足がかりに使ったりして、まあさすがだなと思ったりします。だから今もある意味現役のベルトになってるんですね。で一方の
NWA 世界ベルトの方はって言いますと、これはあのリアルジャパンプロレスってあのタイガー、初代タイガーの団体にあの関係者から、レプリカを持ってた関係者から寄贈されたんですね。あの本物は新日本の事務所に保管されているそうなんですが、あの実際にタイガーマスクが巻いてた本物は新日本プロレスの事務所にあるんですけど、それのレプリカを持っていた知人がこのリアルジャパンプロレスに寄贈してレジェンドチャンピオンシップとして今も現役なんですね。だから船木が関わったり、この間もなんか船木対藤田のレジェンドチャンピオンシップでこのベルトをかけて争ってるっていう。だからまあ面白い使われ方してますよねって思うんですよね。このベルト結構このレプリカのレプリカのレプリカが売ってるんですよね。そんな高い値段じゃないから、もう欲しくなっちゃうんだけどな。お金の問題じゃないんだよな。ベルトは買うものじゃないでしょって言われると、具の根も出なくなっちゃうんですけどね。まあそんなわけで、長々と話しちゃいましたけど、まあプロレスってのは本当に終わりのない大河ドラマだと思うのは、この写真なんかそうですよね。まあこの写真について詳しく説明することはないですけど、もうこの写真を見て、プロレスがもう超大な、偉大なる大河ドラマなんだなって、共感してくれる方は多いと思うんです。うん。まあ、大分もそうだけど、タイガーなんか体調悪いから良くなってほしいですね。だからまあ、ほんとわかんないですよね、時代って。うん。そういうものも面白みだと思うし、長く生きてきた人間の、なんて言うんだろう、ご褒美みたいな写真だと思いますね、これは。そんなわけで超長くなりました。全くもうどうでもいい話を長々してんじゃねえよって思う人は、それはつまんないですよ。プロレスってこういうとこが一番面白いところだと僕は思いますからね。誰かが怪我したら誰かがこうなったって、そんな誰か裏切ったっていう話もまあいいんですけど、本当に面白いのはこういうとこなんじゃないかなって思ってます。それではまたマニアックな話をしていきますんで、嫌がらないでお付き合いください。よろしくお願いします。それではまた。